赤毛のアン、モンゴメリー。第18章、アン、救助に向かう。重大な出来事というものは、皆些細な出来事の積み重ねに帰結するものである。カナダの某首相がプリンスエドワード島を融雪先リストに組み込んだなど、一見したところグリーンゲイブルズのアン・シャーリーという子の運命に何の関わりもないように思えるだろう。だが、事実そうなったのである。首相が融雪にやってきたのは1月のことで、忠誠心厚い支持者にはもちろんのこと、シャーロットタウンで催される大集会に来てみた非支持者にも演説するためである。アボンディの大多数は政治的には首相側だったから、それゆえ集会の晩は男はほぼ全員、女もかなりの割合で30マイル離れた町に出かけていった。レイチェル・リンド夫人も出かけていった。レイチェル・リンド夫人は政治が何より好きで、この政治集会は自分が出向かなければ始まるものも始まらないと考えていた。自分とは反対側の党の政治集会だったのだが。そんなわけで、夫人は夫連れで町に出かけた。トマスは馬番役に好都合だから。そしてマリラ・カスバートも二人に同行した。マリラも実は政治に興味があって、首相を直に見る千載一遇のチャンスとばかりに二つ返事で誘いを受けた。アンとマシューに翌日帰宅するまで家事を任せるつもりだった。そしてマリラとレイチェル夫人が大集会を心ゆくまで楽しんでいる一方で、アンとマシューもグリーンゲイブルズの台所で二人っきりの愉快な時を過ごしていた。昔ながらのウォータールストーブには明るい炎が燃え盛り、青っぽい白の霜の結晶が窓ガラスに光っていた。マシューはソファーに座って農民の代弁者という雑誌を開いたまま、こっくりこっくり船を漕いでおり、アンはテーブルで眉間にシワを寄せて学校の勉強に取り組んでいたが、時折物欲しそうに時計が置いてある棚の方をちらちらと見ていた。そこに置いてあるのはジェーン・アンドリューズがその日貸してくれた新刊本だった。ジェーンの話によれば、その本を読めばゾクゾクするほどスリルというより、スリルに満ちた表現を味わえるのは確実とのことだったので、アンの指は本を求めて我知らずピクピクと引きつるのだった。だが本を読んでしまえば、明日はギルバート・ブライズが勝利してしまう。アンは時計の棚に背を向け、そこには本なぞありはしないと努めて想像した。マシュー、学校に通ってた時、幾何の勉強したことある？そうだな。いや、わしはしなかったな。とマシュー、びっくりして居眠りから覚めたところだ。してくれればよかったな。アンがため息をついた。そしたら同情してもらえたのに。勉強したことないんじゃ、ちゃんと同情してもらえないわ。幾何って私の全人生に影を落とす国運だわ。私幾何はすっかり落第生なの、マシュー。そうだな。わからんが。とマシューが慰め顔で言った。お前なら万事結構にやれると思うがな。フィリップス先生が先週カーモディのブレアの店で
わしに言ったんだが、お前は学校で一番賢い生徒で、飛躍的進歩を遂げているんだそうだ。飛躍的進歩。そう言っとった。テディ・フィリップスは先生としちゃなっとらんとケチをつける者もいるようだが、わしは万事結構な先生だと思うがな。マシューの思うところでは、アンを褒める者は誰でも万事結構なのだった。キカだってもう少しなんとかなると思うわよ。先生が記号を変えなければね。アンがこぼした。定理を一つ覚えるでしょ？そうすると先生が黒板に図を書いて教科書に書いてるのと別の記号をつけるのよ。だからこんがらがっちゃうの。先生だからってこんなズルしなくてもいいのに、ね？私たち今農学も習ってるんだけど、なんで道が赤いかついに分かったの。これで一安心だわ。マリラとリンドさんは今頃楽しんでるんだろうな。リンドさんが言ってたけど、オタワで政治が運営されてる限り、カナダは惨めになる一方だから、有権者は真剣に受け止めないといけないんだって。もし女に投票権があったら、もっといい世界になるだろうって言ってたわ。どっちに投票するの、マシュー？保守党だよ。マシューは即座に言った。保守党に投票するのは、マシューの宗教の一部をなしていた。じゃあ、私も保守党にする。アンが言い切った。よかった。だってギル、学校の男の子で自由党の子がいるんだもの。フィリップス先生も自由党だと思うな。プリシー・アンドリューズのお父さんが自由党だからよ。ルビー・ギリスが男が求婚するときは、求婚先の母親の宗教と父親の政権に合わせるのが常套手段だって言ってたわ。これ本当？マシュー。そうだな。わしにはわからんな。とマシュー。今まで求婚したことある？マシュー。そうだな。ないな。一度もしたことがないと思うな。とマシュー。人生を振り返ってみても、確かにそんなことは一度たりと考えもしなかった。アンは頬杖をついて考え込んだ。きっと面白いことなのよ。そう思わない？マシュー。ルビー・ギリスは大人になったら恋人をたくさん作って、操り人形みたいにみんなを恋狂いにさせるんだって。でもそれじゃあ刺激的すぎると思う。私は正気な一人がいればもうたくさん。ほら、ルビー・ギリスってこういうことになると本当にいろんなことを知ってるから。だって年上のお姉さんがたくさんいるんだもの。リンドさんなんかギリス家の娘はホットケーキみたいに売れ行き上々って言ってたわ。フィリップス先生はほとんど毎晩プリシー・アンドリューズのところに通ってるの。先生は授業を見てあげているんだって言ってるけど、ミランダ・スローンもクイーンに入る受験勉強してるんだし、ミランダの方がプリシーよりずっと見てあげる必要があると思うわ。頭悪いんだもの。でも先生は一度もミランダの家に行ったことないのよ。世の中わからないことだらけだわ、マシュー。そうだな。わしも全部わかるわけじゃないがな。マシューが素直に認めた。さて、勉強を終わらせないと、ジェーンが貸してくれた新刊本は、これが終わるまで開かないつもりよ。でも、辛い誘惑なの、マシュー。本に背中を向けても、手に取るようにそこにあるのを感じるの。ジェーンは読みながら泣けてしょうがなかったんだって。泣ける本は私大好きなの。ダメ。あの本は今に持って行って、ジャムの戸棚に鍵をかけてしまい込まなくちゃ。鍵はマシューが預かってね。絶対私に渡しちゃダメよ、マシュー。たとえ私がひざまずいて恋願おうとも、勉強が終わるまでは渡さないでね。誘惑に耐えるって言うだけなら簡単だけど、鍵がなければもっと耐えやすいもの。ねえ、
私地下室に行って赤リンゴを取ってこようか、マシュー。赤リンゴ好きじゃない？そうだな。わからんが。じゃあ、もらおうか。とマシュー。赤リンゴはいつも食べないマシューだったが、アンが赤リンゴに目がないのはちゃんと知っていた。ちょうどアンが地下室から皿に山盛りの赤リンゴを捧げながら得意満面で現れ出たところで、外の凍てつく坂道をダダダッとかける足音が聞こえてきたと思うと、次の瞬間、台所の戸がバンと開いて、ダイアナ・バリーが飛び込んできた。真っ青な顔でぜいぜい息を切らし、頭には取り急ぎショールを巻いただけの格好だった。びっくりしたアンは、その場でお皿も食台も放り出してしまった。皿と食台とリンゴは砕けて割れて一緒くたにガチャガチャと階段を転げ落ち、翌日、地下室の床に溶けたろうそくと一塊になっているのをマリラに発見されたが、かけらを拾い集めながら、マリラは火事にならなかった幸いを神に感謝したのだった。どうしたっていうの？ダイアナ！アンは叫んだ。お母さんから晴れてお許しが出たの？お願い、アン！すぐ来て！不安げなダイアナが取りすがった。ミニー・メイがひどい病気になったの。咽頭炎にかかったのよ。メアリー・ジョーがそう言ってるわ。お父さんもお母さんも町に出かけていないし、誰もお医者を呼びに行ける人がいないの。ミニー・メイはすごく悪くて、なのにメアリー・ジョーはどうしたらいいかわからない。どうしよう、アン。あたし怖い。マシューは一言も言わず、帽子と街灯に手を伸ばすと、ダイアナの脇をすり抜けて真っ暗な庭に出て行った。マシューは馬車に馬をつけに行ったわ。医者の先生を呼びにカーモディに行くのよ。アンがフードとジャケットを急いで着ながら言った。わかるのよ。ちゃんとそう言ったみたいにね。マシューも私も心の波長が同じでしょ？だから言葉を交わさなくても何をするつもりなのかピンとくるのよ。カーモディじゃ、先生は見つかりっこないわ。ダイアナがしゃくり上げた。ブレア先生は町に行っているはずだし、スペンサー先生もやっぱり出かけてるわよ。メアリー・ジョーは咽頭炎の人なんか一度も看護したことないし、リンドさんは出かけてるし、どうしよう、アン。泣かないの、ダイ。と、アンは元気だった。咽頭炎ならどうしたらいいか、私がちゃんと知ってるんだから。ハンモンドさんの家に双子が3組いたのを忘れてるわね。3組も双子の面倒を見れば、嫌でも経験豊富になっちゃうのよ。几帳面にみんな咽頭炎にかかったものだわ。ちょっと待ってて、イペカックを取ってくるわ。ダイアナの家にはないかもしれないから。さあ、行くわよ。二人の少女は手をしっかり握り合い、恋人小道を抜け、雪が固まった畑を渡って急いだ。森の道は雪が深すぎて近道できなかったのだ。アンは心の底からミニー・メイをかわいそうに思う一方、今という状況のロマンスと、そのロマンスを同じ波長の魂と今一度分かち合える心地よい甘さを無関心とは程遠く感じていた。澄み切って凍てつく晩だった。漆黒の影、白銀の坂、深寒たる畑を見下ろす輝く巨星。彼方こなたに天さす黒きもみ、雪かぶる枝、吹きすさぶ風。アンが思いを巡らすのは、この混じり気なく喜ばしき道行きのこと。ひそやかで愛しいこの地を滑るがごとく走り抜けていくこと。かくも長き別離の後に心の友と共にあることだった。三つになるミニー・メイの病状は実際ひどいものだった。
台所のソファーに寝かされ、高熱でうなされていた。ヒュー、ヒューという息が家中に響き渡った。メアリー・ジョーはふっくらした顔の大きいイリエ地区から来ているフランス系の娘で、バリー夫人が外出の間だけ雇われて子守に来ていたのだが、頼りなくうろうろするばかりで何をしたらいいか頭が回らず、たとえ何か思いついたとしても、どうしたらいいか皆目見当がつかないというありさまだった。アンは手際よくテキパキと働き出した。ミニー・メイは確かに咽頭炎ね。かなり悪いけど。でももっと悪いのも看護したことある。まずはお湯がたくさんいるわ。何これ、ダイアナ、ケトルにお湯がほとんど残ってないじゃない。よしっと。これでいっぱいになった。次はメアリー・ジョー。ストーブに薪をくべて。心を傷つけるようで悪いんだけど、もしちょっとでも想像力があったら、こんなこと気づいてるはずだわ。じゃ、ミニー・メイの服を脱がせて、ベッドに連れてくから。柔らかいフランネルの布を探してきて、ダイアナ。とにかく、この子にイペカックを飲ませなくちゃ。ミニー・メイはなかなかイペカックを飲み込んでくれなかったが、アンは伊達に3組も双子の面倒を見たわけではなかった。イペカックは長く不安な夜の間中、一切ならず喉を通り抜けた。その間、2人の少女たちは苦しがるミニー・メイを忍耐強く看護した。一方、気の良いメアリー・ジョーもできることは何でも手伝おうと、ゴーゴーとストーブに火を起こし、咽頭炎の赤ん坊だらけの病院を丸ごと面倒を見られるだけのお湯を沸かした。3時になってようやくマシューと医者が到着した。マシューはわざわざスペンサーベイルまで足を伸ばさなくてはならなかったからである。しかし、下級の治療はすでに不要となっていた。ミニー・メイはかなり良くなっており、すやすやと眠っていた。もう少しで絶望して諦めるところだったんです。アンが経過を説明した。ミニー・メイはどんどん悪くなるばかりで、ハモンドさんの双子たちより悪くなって、一番最後の双子よりずっとひどかったわ。実は、息が詰まって死ぬんじゃないかって思ったの。瓶に入ってるイペカックは全部余さず飲ませたわ。最後の一服が喉を通った時、自分に言い聞かせたの。ダイアナとメアリー・ジョーには黙ってたんだけど、だってもうこれ以上心配させたくなかったから。でも気持ちを落ち着かせるために自分にだけは言わなくちゃいけなかった。釣れない望みも尽きようとしている。もはやこれまでか。でも3分くらいしたら咳と一緒に痰を吐き出してすぐに良くなり始めたんです。どれだけ安心したか想像してみて先生。私言葉に表せない。言葉に表せないことってあるでしょ？ああ、わかるよ。医者がうなずいた。医者はアンを見つめて、アンのことで何事か考えているようだったが、やはり言葉に表せないようだった。その場では何も言わなかったが、後に医者はそのことをバリー夫妻に語った。カスバート家にもらわれたあの赤毛の女の子は賢い子ですよ。いや、参ったな。赤ん坊の命を救ったのはあの子です。私が着いた時には手遅れだったはずですから。看護慣れしていて平静沈着だったようだし、まだ子供だというのに全く素晴らしい。あの子のような瞳は見たことがありません。病状を説明している時の様子ときたら。アンは家路についていた。夢のような真っ白に凍りついた冬の朝だった。寝不足でまぶたが重い。それでも疲れも見せず、
マシュー相手におしゃべりを続けた。二人は長く真っ白な畑を横切り、恋人小道の楓でできたキラキラ輝くフェアリーのアーチの下を抜けて歩いていった。ねえ、マシュー、夢のような朝じゃない？この世界は神様が自分で楽しむために創造したものだったって感じるわよね。向こうの木なんか一息で飛ばせそうだわ。ぷー！真っ白な霜がある世界に住めてすごく嬉しいわ。ね。結局ハモンドさんの家に3組双子が生まれて感謝してるの。もし双子が生まれなかったらミニー・メイをどうしていいかわからなかったはずだもの。双子が生まれすぎたからハモンドさんを悪く思ったなんて本当に申し訳ないわ。でもねえマシュー、私すっごく眠い。学校には行けっこない。絶対目を開けていられないし、眠くてぼーっとしちゃうわ。だけど家にいるのは嫌。だってギル、学校の誰かがクラスで一番になっちゃうし、それをまた任すのは大変なのよ。もちろん大変だからこそ任した時に満足感があるんだけど、でしょ？そうだな。お前ならバンジー結構に運べると思うがな。とマシュー。アンの小さな顔が青ざめて、目の下にクマができているのが気になった。すぐにベッドに入ってよく眠るんだ。残った仕事はわしがやっておくよ。アンは言われるままにベッドに入って、長いことぐっすり眠った。白とバラ色に包まれた冬の午後になってようやく目を覚ますと、台所に降りてきた。その間にマリラが家に戻っていて、座って編み物をしていた。ねえ、首相を見てきたんでしょ？顔を見るなりアンは元気に尋ねた。どんな人だったマリラ？そうだね。見栄えで首相になったんじゃないのは確かさ。とマリラ。花ときたら。だけど、話はなかなかのものだった。私は保守党でよかったと思ったね。レイチェル・リンドはもちろん自由党だから気に入るはずもないよ。あんたのお昼ご飯はオーブンの中だよ、アン。ブループラムの砂糖漬けを貯蔵棚から出して食べていいよ。お腹が空いてるだろ。マシューが夕べのことを話してくれたよ。あんたが看護のやり方を知ってて運が良かったよ。私じゃあ何をしたらいいかわからなかったろうし、何しろ咽頭炎なんか見たことないからね。ほら、ご飯が終わるまでおしゃべりはお預けだよ。おしゃべりしたいって顔に書いてあるけど、後からで十分さ。マリラはアンに言うべきことがあったが、今は言わないでおいた。言ってしまえば興奮で舞い上がって、食欲とか食事などという現実世界のことなど気にしなくなるのは分かっていた。アンが皿に乗ったブループラムを食べ終わるのを待って、マリラが言った。バリーの奥さんが午後にいらしたよ、アン。あんたに会いたがったけど、起こすつもりはなかったんでね。ミニー・メイの命をあんたに救ってもらったことと、カラントワインの件ではとてもすまないことをしたっておっしゃってね。ダイアナを酔わせるつもりがないことが今では分かってるから許してほしいと思っていること。またダイアナといい友達になってほしいんだとさ。あんたさえよかったら夕方に出かけて行ってもいいよ。なんでもダイアナが夕べひどい風邪をひいたんで家の外に出られないんだよ。ほらアン、頼むから舞い上がるんじゃないよ。この警告はあながち的外れとは言えなかった。アンの表情も気持ちも空高く高揚し、その顔は魂の燃え上がる炎で明るく照らされていた。ね
マリラ、今すぐ行っていい？お皿はそのままで。帰ってから洗うから。でも、こんなゾクゾクする瞬間にお皿を洗うなんて、そんな非物語的アンロマンチックな重しに結びつけられたくないの。わかったわかった。言っといで。親バカなマリラだった。アンシャーリー、あんた何考えてるんだい？すぐ戻ってきて何か着ていきなさい。これじゃあ風に呼びかけた方がマシだね。帽子もショールもなしで行っちゃったよ。髪をなびかせて果樹園を突っ切っていくじゃないか。死ぬほどひどい風邪をひかなかったら儲けものだね。アンは紫の冬の黄昏の中、雪深い場所も何のその、踊りながら帰ってきた。遠く南西には、ちらちらとひときわ輝く真珠のような宵の明星が、薄金色の無限に澄んだバラ色の空にはめ込まれ、台座はきらめく切迫の広がりと黒いエゾマツの峡谷だった。チリンチリンと鳴るソリの鈴の音が、雪深い丘を越えてエルフィンのチャイムのように寒空に響いたが、その鈴の音もアンの心と唇に漂う歌の心よさには及ばなかった。見て！これこの通り！完璧な幸福を活人画にしてみました、マリラ。アンがお披露目した。私、今完璧に幸せ。そう、髪が赤いのによ。今というひとときは赤毛なんて構ってられない。バリーさんね、私にキスして泣きながらこう言ったの。本当にごめんなさい。お礼の言いようもないわって。すごく落ち着かなかったわ、マリラ。でも私はできるだけ丁寧にこう言っただけ。あなたを悪く思ったりしていません、バリーさん。ただ、これだけは確かなんです。私はダイアナを酩酊させるつもりはなかった、ということです。よってこれより後は、忘却のマントで過去を覆い隠すことにします。なかなかどうして堂々たる話しぶりでしょう、マリラ。バリーさんのあだに恩で報いた気分だったわ。それにダイアナと二人の午後は素敵だったわ。ダイアナは私に新しい鍵編みの編み方を教えてくれたの。カーモディのおばさんに習ったんだって。アボンリーでは私たちの他には誰一人知らないのよ。二人で厳粛な誓いを立てて誰にも秘密を明かさないことにしたわ。ダイアナは私にバラの花輪の絵の綺麗なカードをくれたの。詩の一節が書いてあるのよ。我が愛のごとく、御身の愛あらば、隔てうるもの、死の他になし。そうよ、これこそ真実なのよ、マリラ。私たち、フィリップス先生に学校でまた同じ席に座れるようにお願いするの。ガーディーパイには、ミニー・アンドリューズと座ってもらうわ。お茶は上品でよかったわ。バリーさんは一番いい茶器を使ってくれたのよ、マリラ。私がまるで本当のお客様みたいだったわ。どれだけゾクゾクしたか説明できない。私のためにわざわざ一番いい茶器を使ってくれる人なんて誰もいなかったもの。フルーツケーキとパウンドケーキとドーナツ。あと砂糖漬けは2種類出されたわ、マリラ。それからバリーさんがお茶をもう一杯勧めてくれてからこう言ったの。お父さん、アンにビスケットをお渡ししてくださらない？大人になるってきっと素敵なことね、マリラ。大人になったつもりでもこんなにいい気分なんだもの。どうだかね。わからないよ。と、マリラが短くため息をついた。そう。でもとにかく、私が大人になったらね。アンが言い切った。小さな女の子に話しかけるときは必ず、その子も大人だという目で見てあげることにするわ。だから大げさな言葉を使っても笑ったりしない。私の悲惨な経験上、どれだけ傷つくかわかるのよね。お茶の後でダイアナと二人でタフィーを作ったの。タフ
フィーはあまりうまく作れなかったと思う。だって、ダイアナも私も今まで作ったことなかったんだもの。タフィーをかき回すのは私に任せて、ダイアナはお皿にバターを塗ってたんだけど、私忘れてたからタフィーが焦げちゃったのよ。それから台に乗せて冷やしてるうちに、猫がお皿の上を歩いたので、それを捨てることにしたの。でもタフィー作りは楽しかったわよ。あとね、帰るときにバリーさんがちょくちょく遊びに来てねって言ってくれたの。恋人小道を下っていくとき、ダイアナはずっと窓のところで私にキスを投げてくれたわ。自信を持って言えるけどマリラ、今夜は本当にお祈りしたい気分。今日という日を記念して、特別にまっさらのお祈りを考えるつもりよ。今日も和音の調べ朗読チャンネルをご視聴いただき誠にありがとうございました。語りの和音です。まだチャンネル登録をしてらっしゃらない方はぜひ登録の上、通知ボタンをポチッとオンにして次回の配信をお待ちくださいね。高評価や朗読の感想などよろしければコメントに書いてくださるととても嬉しいです。それではまた次の配信でお会いしましょう。